はいどうも、今日も元気にバトルやっていきましょう。チャンプルーです。 Hi everyone, let's play battle today. I'm チャンプルーということでね、やっていきましょう。はい、てなわけでさっきのパートですね、すごいもうブラックヒロキスランプルー状態だったんでね、リベンジ戦です。今回さあ、そのスランプルーの状況をね、脱却すべく連戦でやっていきます。ブラックヒロキ覚悟。何してんのって感じです。オッケー、当てていく。オッケー、あ、待って、ダメだ、やばいね。クラッシュハリケーンからの繋がらないっていう現象。いやー、間に合え。あ、マジで？もうやばい今日、ほんとにダブバレ今の当たったと思ったのに、もうダメだーってなってます。もう調子がもうダメだーですね、これ完全にやばいね。ダブバレ今の距離から当てられないのはやばいな。しかも博士なのに撃った相手やべえぞ、マジで。ブラックヒロキスランプルだわ、これ。完全に。でもガードはちゃんとできたね、今の。ちょっとやばいよ、みんな、これ。あら、ピロキー。はい。お帰りなさい。待ってましたよ。君の帰り。全米が君の帰りを待っていました。おー。さあ、後ろに決め打ちを3発ぐらい打ったんですけど、それは決まらず。あら、ピロキーということでね。ディメンションブレイク。さあ、ディメンションブレイク、決まっていきます。お。マジで？いや、怖いよ。ダメか。オッケー、これはさすがに決まってよかったわ。 B ヒロキはね、パチンガーがアイス属性なんですけど、その固まる時間がねかなり短いんですよね。その固まる時間が短いけども、それをね、メカ棒の月攻撃でサンダー状態にして、さらに攻撃を加えるっていうやり方があるんですけど、なんかね、この空中にいる時に R3 ボタンを押すとね、速攻で発動できるんですよね。メンションブレイク！あ、これは死なないですね。やった？もうだー。フラッシュアリケーン！あー、くっそ！マジか、フープ！フープマジで厄介。今誰が落ちた？あのね、フープ当たるとですね、フープ当たるとね、クラッシュハリケーンとかが当たらなくなるんですよね。強制ダウンなんですよね、ブラックヒロキのフープって。そう、だからこれ触れ、このフープで触れた状態でクラッシュハリケーンとか打っても当たらないんですよね。はい、ゲランダー憧れっていって怖いね。
あれマジで落ちなかった今。あ、そうそうそう、こういうこと。マジでどっちも死なないのやばいんだけど。猿召喚、さあ行け。モンスターで補助戦させていきたい。ダメか。猿召喚、さあどっちで決めたのかは分かんないけども、なんとか倒しました。ではね、こんな感じで終わっていきましょうか。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。Thank you for watching.